昨日の先輩ともねお酒飲んだんだけどさ、なんかやっぱ先輩だなって思ったのが一つあって、私ってさ配信外だとさあんまり喋らないタイプで、配信って沈黙の時間は良くないと思ってたに、それを意識して配信の時にはいつもよりはテンションを上げてもういっぱい喋らなきゃいけないって思ってたんだよね。でそれでいやゲームは したいんだけど正直喋れる気せんからもう今日の配信はいいやってなること結構あって、でひなの先輩ってさめちゃくちゃ配信するじゃん。なんでその話になったか覚えてないんだけど、自分はもう喋んない時間だっていっぱいあるしみたいな、それを意識したら多分今後ずっと配信続けるのは大変だからもうとりあえず配信しろって言われた。確かにもうそれを気にしたら多分大変なことになるからもう気にせずにいつも通りにも喋らなくてもいいからやった方がいいよって先輩やなって。なんか私が配信してないから言ってるだけじゃなくて、私がずっと喋んないとダメって思ってたから、なんかそれはそんなに意識しなくても大丈夫だよって。で、ああ先輩だツンクした。まあ私はね、まあ私をツンクさせるのはねちょっとハードル高いっすね。あ、でもしたわ、ツンクしたわ、髪切ったんよちょぴっと。で飲み会の時にひなの先輩が私の顔ずっとじーっと見てて、もう手前だったんだけど私の前の席、もう私の顔じーっと見てて何って言ったら、髪切った方が可愛いよとか言って、いやでもニヤニヤしてくるな、ちょっとそう思い出した、口説かれば、しっかり普通にイチャイチャしてたわ。だって嬉しいじゃん、もう普通に嬉しい。だってさ女の子ってさ髪切った時にさ切った方が可愛いよって言われたらめちゃくちゃ嬉しくない？多分私のこと好きで一緒にご飯行ってくれるし飲んでくれるし最高で、空港からさ東京まで一人で来たって言ったらもう次はいいな迎えに行くからとか言って、イケメンかよってなって。電車とか難しいじゃん、だって東京複雑すぎて。まあ難しいのもそうなんだけど寂しいんよ、なぜか知らんけど東京一人でブラマ一人でさなんか回るのちょっと寂しいんよな。でも次からはね迎えに来てくれるらしいからさ普通に好きってなって、寂しい一人で移動すんの。そうでもひなの先輩と飲み会ってさ、ひなのってさって言ったら先輩なって言われて、わ生ひなのチャレンジ失敗きたと思って、なんか嬉しくなった。でさ実はもう今になっては気にしてないでしょっつったら、確かにって言われたから、もう実際許可を得たみたいなもんでしょこれは、それはそうとか言って、